この講座は中心性支柱推命システムを使われる方に向けた練習問題になりますが、これから使ってみたい、興味があるという方もぜひご覧ください。馬淵優香、1995年2月5日生まれ、女性、鑑定日2022年8月、これを入力しています。大運と年運と月中日中で方向開局になっています。中心性候補は偏印召喚です。これを相乗相克シートにマークします。現在の大運通辺星座は四角で囲んでおきます。偏印と召喚は友情の刻で同角になっています。大運通辺星座と偏印も同様です。次にテキスト7ページの大運の季節のチェックを確認します。大運獅子辰の季節は春です。偏印の転換は木の戸で木局、季節は春です。召喚の転換増換は土の絵で土局、土曜です。大運獅子立つ偏印の転換の季節は同じ春ですので、中心性は偏印となります。今回はここまでです。